そしてバッターボックスには、まあ慎太郎が打ったら打つしかないだろう。堀君、おいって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 おおいっておいっておいっておいおいどうやら大丈夫のようです。プレーが再開できると。まあでもオセラはな、藤浪のデッドボールに笑顔で応えてくれた選手だからな。あんな優しいオセラの笑顔を、全プロ野球ファンが泣いたオセラの優しさに。藤浪任せろ、俺を信じろ、俺がバーサスで勝ってやる、絶対に。信じろ藤浪、俺は勝ってやる。ここから多分3連続バーサスだけど絶対勝ってやる藤浪。いや、慎太郎、見とけ。ごめん慎太郎ごめん慎太郎、ごめんごめん慎太郎、めちゃくちゃフラグやわ。ごめん慎太郎、ごめん。いやー、しん落ちない、大丈夫。おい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 、お前さ、大山が変わってチャンス掴んで、これはうんこだろう。ダメだ、慎太郎がよくない。慎太郎帰ってこい。なんかめちゃくちゃリアルじゃん。これがプロ野球スピリッツが求めてたリアルなんだ。めちゃくちゃリアルじゃん。普通に藤浪この回に打たれて変わりがちやん。いやでも絶好調だからな、ちょっと信じたいな。矢野監督、ちょっと信じたいなーってツイートしてて、このままじゃ阪神ファンが多分ブーブー言ってくるから、ちょっと慎太郎を信じたいなーってツイートしといて。